りやくん困ってる？りりくん困ってる？いいじゃん、りりあくん。あらめるちゃんもおいで。あらめろんちゃん。うん。行こう行こうしようか。りりあくん行こうそれ。行こう。行くちゃんしようか。行くね。お、優しいじゃん、りりあくん。優しい。おいで。かわいい子じゃん。優しいね。噛まないじゃん。優しい。こっち来るの。こっち乗る。乗ってきた。かわいいね。りりあくん。カラメロンもおいで。
さあちゃん、さあちゃん来てくれた？登り滑りか。大丈夫？あ、大丈夫？ゆうちゃん風で飛ばされちゃったじゃん。大丈夫？そんなに強いのか。ねえ、風強いねる。大丈夫だよ。ゆうちゃんねねしてた？開けた方がいいかな。よいしょ。さあちゃんね。もっと細かくしなきゃダメだ。片手でやってると難しいよね。ちょっと待ってね。なんちゃんこれぐらいでどうかな。なんちゃんあんまりあんまり食欲ないんじないんですよ、お父さん。ほとんどゃん。さあちゃんいらないの？じゃちょん。はい。あんまりいらない。あんまり食べない。うん。なんちゃん。ずっしりしてる。ついにそこまで進出したか。いいね、リラくん。うわ、それまでかじるのすごい。どうした？リラくんと遊んでたの？うん。
寒かったねワンタン。ワンタン。ちょっと寒かったねワンタン。あくびが出ちゃう。緊張した、首が出ちゃった。やった。あんたちょっと遊んでけばここで。緊張しちゃったワンタンが。ね。降りない。また降りていいんだよ。降りてもいいんだよ。お布団引くからさ。ね。よいしょ。ルーちゃんが寝るところ。ルーちゃんのベッド。サンちゃんとルーちゃんが今寝てる。あれ？あれ？本当はもうここがいいんだけどね、本当は。ね、みんなと一緒に入れればいいんだけど。なんか部屋の。あれやね。ありがとう。ありがとう、あんた。あんちゃんちょっと嬉しそうだね。食べるの。